団長よ、ちょうど良いところに来たな。一婚付き合い。今日は正月だ。朝から飲んだところで問題はなかろう？ああ、もしかして神宮の方を気にしているのか？ならば安心せよ。そちらはすべて式神たちに任せている。だから団長も。わらわの酒が飲めぬと？何？まだ飲める年ではない。そうか、そうであったな。いやすまぬ、すっかり年のことを忘れていた。ならば水かジュースでよい。少しわらわに付き合え。せっかくの正月だというのに一人で杯を傾けるのはいささか寂しいのだ。ああ、それと団長にはまだ渡していなかったな。受け取るがいい。わらわからのお辰玉だ。額が多い？こんなに受け取れない？わらわは以前言ったはずだぞ。宝はしっかりとめでる主義だと。故に気にせず、受け取るがいい。